どうも皆さんこんにちは、渡辺です。今日ですね、このちょっとパサついてる髪の毛、なんかとチリチリになってる髪の毛あるじゃないですか、これの簡単な直し方をやっていきます。で、結構悩まれてる方も結構多いかなと思うので、よかったらこの方法を参考にしてみてください。それでは動画をどうぞ。まずはじめはブラシ、何でもいいんですけど、結構こうあんま細かくない方がいいかなと思うので、で、そのブラシをまず毛先の方から溶かしていきます。で、これ引っかかりがあんまりあるとパサつきの原因になってしまうので、まず毛先から順に上に向かってやっていきます。で、こうすることによってこうキューティクルってこうダメージ出てる時とかパサついてる時ちょっと広がってる状態なんですけど、このブラッシングをすることによってそのキューティクルの面が整うんですね。で、綺麗な面になるので、こう光が当たった時にかなりこう艶が出やすい。で、逆にパサついてる時とかこう細かい毛出てる時って光がいろんなところから当たって反射して、まあ乱反射って言うんですけど、それになることによってパサついて見えます。なので、それを整えるためにまずは最初にブラッシングをやります。で、その次に大体まあスプレーや水スプレーですね、をちょっと多分大体乾燥してるかなと思うので、ちょっとこう霧吹きみたいな感じでちょっと軽く湿らせます。若干こう湿ったところで、まあもう一度ブラシで軽くなじませるぐらいやります。で、その次にトリートメント、トリートメントをこのパサついてるところですね、を中心に全体的につけます。で、こういうオイルトリートメントだったりとかクリームのトリートメントあると思うんですけど、まあそれをつけることによって、やっぱキューティクルがまあ剥がれてる時もあるし、あと開ききってて、閉じない状態になってる時もあるので、キューティクルのところにオイルトリートメントが入っていきます。で、まあ剥がれ落ちてるところをこうコーティングしてくれる状態になるので、面が整う、そのキューティクルが剥がれてていろんな方向に向いているのをしっかりと整えてくれる効果と、あと補修効果があるので、しっかりとオイルをつけてあげると細かい髪の毛も出てきづらいです。で、次にドライヤーで、ドライヤーで、風を当てていくんですけど、なるべく風を当てるときは上から下に向かって当てます。で、ある程度最初乾かしてもらって、で、乾かし終わった後はできたらちょっとこう引っ張りながらドライヤーを当ててあげるとより面が整うので、そういう風にやってください。もしくはこのヤーマンさんの、ドライヤーだったらこういうブラシがついてて、これがイオンの効果があって静電気だったりとか細かい髪の毛をこう抑えてくれる効果があるので、まあ、これを使って通してあげるとより綺麗になるかなと思います。で、ある程度もうさっきのドライヤーまでで結構綺麗になる人は綺麗になるんですけど、やっぱこう髪の毛が少し硬い方だったりとか、ちょっと、髪の毛の量が多い方だったらまだちょっとパサつきっていうのが多分取れてない状況になってるかなと思うので、そういう時はやっぱストレートアイロンを使っていきます。で、ストレートアイロンをまあ少なく、スライスはちょっと少なめですね、に取って、で、この状態にじゃあやっぱこう取った時にもう少しこう引っ張ってる状態、若干引っ張ってる状態でなるべく上の方から入れていきます。やっぱそうすることによって、まあオイルもつけてるのでしっかりと熱によるダメージだったりガードしてくれてると思うので、しっかりと入れていきます。これで大体の髪の毛はパサつきだったりとか細かい髪の毛はなくなってくれるかなと思います。で、温度なんですけど、大体まあ普通の髪の毛だったりとか、ちょっと柔らかい髪の毛だったらまあ120とか140ぐらい、高くても。で、硬い髪の毛だったりとか髪の毛が多い方だったら、マックスで180度でいいかなと思います。で、180度でサラッと入れます。
で、まあできれば温度は低い方がいいんですけど、でもまあそういうちょっと髪の毛が多い方だったりとか硬い髪の毛の方はやっぱ高い温度じゃないと治りづらいので、正直な話なので、まあ180度ぐらいでサッと入れてやってあげると本当に綺麗になるかなと思います。最後にヘアオイルと、スプレー、ツヤ出しのスプレーを、表面こうつけてあげたりとか、オイルを塗ってあげることによって、表面をコーティングしてくれる効果があって、こう湿気だったりとかこう水分、まあ、髪の毛がちょっと濡れたりとかした時でも若干は弾いてくれます。なのでこう細かい髪の毛が少し出づらい状態になってくれるので、こういうオイルだったりとかスプレーを使って、スタイリングしてあげると結構効果は出るかなと思います。こんな感じでやってみました。でやっぱりその乾燥する季節だったりとか、これからまあ春になって次ちょっと湿気が出てくる季節になると思うので、まあその時に結構使える方法になってるかなと思うんで、本当基本的なことです。ブラシを通す、オイルをしっかりつけて乾かす、でドライヤーのかけ方、上から下に向かってキューティクルを整えるように乾かすで、まあそれでも治らない方はアイロンを通してしっかりと、細かい髪の毛を直して、で、トリートメントのスプレー、ツヤ出しのスプレーだったりとかヘアオイルをつけてコーティングしてあげる。そうすることによって1日長持ちしやすいかなと思いますので、ぜひよかったら参考にしてみてください。この動画よかったら高評価ボタンと、あとチャンネル登録もよろしくお願いします。それではまた、さよなら。